はい、それでは60号やっていきましょう。60号はセンターコンソールを組み立てるということで、まあこれですね、シフトレバーとかこの辺のパーツをくっつけていくっていう形に、組み立てていくっていう形になります。はい、でまずはこのセンターコンソールに、このシール、前にね、どの時の動画だったか忘れたんですけど、なくしたって言ってたこのシール見つけてきました。はい、なので、これを貼っていく、のでまずこの7番8番を切り出してあげます。これも普通にシールなんでね、この切り取り線に合わせてカットしていく。カットしてあげて、で、このシールがここですね、ここにつきます。でこの下から1を合わせて、で上に貼っていくっていう形でやるように指示が書いてあるので、その通りで貼ってあげます。こう貼ったら上に折り返す。よし、こういう感じ。で、あとこっちも。このシールがね、変わった感じの、なんかアルミテープみたいな感じのシールなんでね、ちょっと若干切りにくさはあるんですけど、まあよく切れるカッター使ってやってあげれば十分切れると思うので、カットしていく。で、これがここ、こういう形で、ちょっとカットのサイズが大きかったんで、まあここはね、現物合わせでカットしてあげる。はい、こんな感じ。こんな感じでシールを貼ってあげたら次の作業に行きましょう。で次は、このシフトレバーをシフトノブにセット。でこれは、こっちの丸い突起をここにズボッと差し込んで、でこの中にね、はめといてあげます。まあ、ここがちょっと動くようにですね、っていう形にしてあげる。このシフトブーツはね、ゴムのパーツなんでね、こんな感じで取り付けてあげたら、これを、どっち向き、このステッチの目が入ってる方が後ろになるようにして、ここにセット。で緩いようだったら瞬間接着剤を使って固定って書いてあるんですけど、僕のやつはゆるゆるです。なのでここに瞬着をつけてあげて、固定と。こんな感じで固定してあげます。まあ若干ね、ここシフトレバーが動く感じになります。そしたら次に、
ここですね、ここのここの部分、表から見るとこうなってる部分、ここの裏側に、このナットのパーツをセットしてあげて、でサイドブレーキを固定していきます。ここにね、ナットをセットしてあげたら、上にサイドブレーキをつけの、その上からビスを入れので、ネジで固定します。ここの締め付けはね、シフトレバーが若干動く程度、ゆるゆるやと良くないですけども、こう動く程度の締め付けでやっておきます。こんな感じ。そしたら次に、このセンターコンソール、肘置きですね、コンソールリッド、コンソールリッドの上にこのヒンジをつけてあげるんですけど、ヒンジをつける位置はここですね。ちょっと分かりにくいんですけど、ここの段差になってるこの突起が、ちょうどここのくぼみ、ここのくぼみの上に乗るようにして、ここにセットして、で接着ですね。これ ABS なんで、パーツが ABS がつけれる接着剤を使って固定します。よいしょ、よし、こういう感じ。そしたらこれを、ここにセットしてあげる。これでいいのか、こうか、こういう形、こういう形でくっつきます。これくっついてるって言っていいのかなもしかしたら次の号でまだ何かつくのかもしれないですね。今とりあえずここにはまってるだけっていう感じなんで、こういう感じになります。はい。で、この3本ネジ D ですね、ネジ D っていうこの3本は、後の号で使うのでなくさないようにって書いてあるので、なぜ後の号でつけてくれなかったのかっていう感じなんですけども、なくさないように蓋をして、で、サインペン、サインペンがない、あった、おとネジ、ネジって書いて、なくさないように、あーゴムだと書いて、なくさないように置いておきましょう。はい、そしたら今回はこれで終了になります。はい、はい、それでは61号やっていきましょう。61号はペダルを組み立てるっていうことで、入ってる部品がこんな感じ。まあメーターパネルですね。メーターパネルとその裏側の、光をこう分岐するやつね、クリアパーツで、あとペダル類とネジが入ってます。なのでこれを、組み立てていきます。はい、というわけでやっていきましょう。で今回ね、結構前に使ったパーツ類を出してくるっていうのもあるので、その辺をね、まあ、なくしてないか確認っていうのを含めて、やっていきましょう。はい、でまずはペダルを組み立てるので、ここにブレーキペダル
をセットしてあげて、そのブレーキペダルの押さえをここに取り付け、で取り付けたらここをネジ E を使って固定。ちょっと待って、どれがネジ E よ、あ、これかよっ。ネジがね、今回2種類入ってるんですけど、このちょっと長い方、ちょっと長い方がネジ E なんで、こっちを使ってここを固定。はい、こうしてあげると、このブレーキレバーだけが、ブレーキペダルだけがこうちょっと動くような形になります。はい、そしたらこれはちょっと一旦置いといて、これも置いといて、次に出してくるのが前回のこのセンターコンソールとこのインテリアパネルを出してきます。で、このセンターコンソールとインテリアパネルを組み合わせるんですけど、ちょっと埃だらけだから埃を取っといて、ここに位置を合わせてセット。どこや、あ、こっちか、こうこうですね、こういう位置でセットしてあげたら、60号で置いてたこのネジ D を使って裏側から固定していく。これが3箇所かな。はい、こんな感じ。こんな感じでセンターコンソールを取り付けてあげたら、次これをシャーシに取り付けていきます。よいしょ、こちら。はい、はい、で、この、シャーシを出していきます。シャーシを出してきて、ね、ネジ位置を必ずしっかり確認してって書いてあるので、ネジの位置を確認と、あとちょっと配線がね、挟んでしまいそうな位置にある配線たちはちょっとうまくね固定しておきます。今からシャーシを固定するネジ穴っていうのが、ここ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 で、あとここ4つと、とここの2箇所ですね、で固定っていう形になるので、そこに配線がかかってないのを必ずしっかり確認しておきます。でこのメーターの配線も避けておいて、であとブレーキランプスイッチね、このブレーキスイッチがちゃんとはまってるのも確認しておきます。そしたら、ここにこのインテリアパネルを取り付けていくんですけど、ここの穴にね、あのブレーキスイッチが出てくるように確認しながらセットしてあげます。でセットしてあげたら、また前に使ったネジ類をごっそり出してくる。でまずこのネジ E ですね、このネジ E と、あれ、あと
もう忘れた、あ、これだ。 E と L を出してきて固定していきます。んで、ネジ E の方が多いんだな。よいしょ。ネジ E をここ。でこれ締めるときね、あのシャーシがプラなんでめっちゃしなるんですよね。めっちゃしなるのでしっかりと押さえてねやるようにしましょう。でここここ。あとごめんなさい、ここ3箇所もだな。ここ3箇所も全部ネジ E で固定ですね。つくと結構剛性上がるのかな。どうなんだろう。今の時点だとね、シャーシがねプラだからふにゃふにゃすぎて、ちょっと心もとなかったから、もうタイヤつけてね、先にタイヤ先につけてもう設置させてるんですよ。あの前の台に置いてたらね、シャーシがしなってきちゃって、なんかもう見るからにシャーシが反ってきてたんで、こうやったらまだタイヤ設置させてる方がよっぽどマシやなと思ったんで、タイヤつけて設置させておいてます。僕はだから説明書ではまだタイヤの取り付けはまだ先なんでね、ちょっとそこはイレギュラーなことやってるんですけども、そんな感じにしております。で、ここの3箇所をネジ L で固定。でここと、ここと、で3箇所ですね。そしたら次に、この後ろ側も固定していきます。手を滑らしたら一本ネジがどっか行っちゃった。あれどこ行った。あー、ただこんなところにいた。こんなところにいましたよ。これね、このケンメリはね、ネジがねピタシしか入ってないんですよね。なんでね、なくすとネジが足りなくなるっていうのがあるので、重々ね気をつけながらやりましょう。これで、シャーシとインナーフレームが合体しました。ちょっと剛性上がりましたね。ほんのちょっとだけ。はい、こんな感じ。そしたら次に、このステアリングのシャフトですね。ステアリングのシャフトを組み付けていきます。でね、これね、サビサビになってるんですよね。サビサビになっちゃっててええと思ったんですけど、説明書を見ると説明書の中のやつもサビサビになってますね。それでいいのかっていう気がせんでもないですけど、
で、ここに つけてあったゴムリングを後ろにねずらしてあげるんですけど、ここの先端から70ミリの位置にセットをね、70ミリの位置にセットしてあげたら、このステアリング機構のこれ見えるかな、ここのね裏から見た方が分かりやすいか、あっと、あそうだ、これ裏向けたらあかんねやった。もう。このステアリング機構の、この楕円の輪っか、ちょっと見にくいですけどね、ここにこのシャフトの曲がってるこの先っぽですね、ここをセットしてあげて、でこの配線こっちを受けてここに通した上でここにセットで、このゴムリングがこのシャーシとインナーパネルの間に来るようにセットしてあげます。そしたらこの上に、この先一番最初にね組み立てたこのペダルを乗せてあげて、でネジ E、ネジ E だな、ネジ E を使って固定していきます。でこのネジ M は今回使わないのか、よし、はい、こういう感じで、このペダルがつきます。でペダルが、ちゃんとブレーキスイッチに当たってるかどうか、こうブレーキペダルを押すとカチッっていうかどうかをちゃんと確認しておきましょう。はい、これで一応ね、もう抜けないようになってるので、まあ、角度を工夫したら抜けるかもしれないですけど、こういう風になってるので、今回の作業はこれで終了になります。なのでこのネジ M1 本こいつがね取り置きになるんで、ね、なくさないようにここに入れとかないとダメになるので、こうしとこう、こうしてで M と、まああとちょっと細々したパーツですね、はい、これは置いておくと、はい、これでもね今回は使えません、なので取り置きになります。はい、そしたら今回の作業はこれで全て終了になりってなって、はい、では62号やっていきましょう。62号は、インストルメントパネルを組み立てるということで、まあ要はダッシュボードですね、ダッシュボードを組み立てるっていう作業になります。はい、で、まあ、今回入ってる部品がこんな感じ、ね、ダッシュボードの上下とあとショートパーツが入ってるのと、あと前回の動画で取り置きしてた、このパーツも出してきて一緒に使えますので用意しておきます。はい、ではやっていきましょう。でまずはね、前回入ってたパーツの組み立てからやっていきます。まあ今回組み立てるんだったらなぜ今回につけなかったのかっていう気がせんでもないけど、まああの予算とかいろんな制限があるんでしょうね。はい、でこれあの前回のやつは、ネジ M っていう、ネジとあとこのスイッチのボタンがついてるので、
まあ、細かい部品になるんでな、ね、くさないように気をつけましょう。はい、そしたら、まずこのメーターのパネルのところに、このメーターのパーツをセットしてあげて、ここをネジ M を使って固定してあげます。ネジ M を使って固定。そしたら次に、ここの、4連メーターがついてるところ、4連メーターがついてるところにこの導光パーツですね、クリアパーツを取り付ける。で、ここちょっと透明で見にくいんですけど、ここちょっとへこんでるというか、下にこうポコッと出っ張ってるんですよね、これが、メーターに対して下に向くようにここにセット、こういう形で、外れやすい場合は少量の瞬間接着剤をつけて固定するって書いてて、まあ外れやすいんですよね。外れやすいのでつけるんですけど、クリアパーツはちょっと怖い気がせんでもないけど、まあいいか。裏側だしね。ちょっと固まってる。ちょっとあんまいっぱいつけすぎるとね、発火しちゃうんで、ごくごく少量にしておきましょう。よいしょ、こんな感じで取り付け。で次に、こっちのクリアパーツをここにセット。で一応説明書にも書いてあるんですけど、こっちよりは少しきつくなるように作ってあるっていうことで、まあ差してあげてポコポコ外れるほど緩くはないって感じですね。こんな感じ。はい、で、表返して、ここの2箇所の穴、ここの2箇所の穴にこのスイッチを取り付けてあげるんですけど、ここは接着って書いてあるので、ABS がつけれるプラ用の接着剤をつけて差し込んで、こういう感じ、こういう感じになります。はい、そしたら一旦ちょっとこれは置いておいて、で次に、こっちですね、このダッシュボードの上側の部分パーツのここに、このインパネポストっていうこのパーツを差し込んで、セットしてあげる。で外れやすい場合は接着剤をつけてって書いてあるんですけど、まあ大丈夫そうですね。こういう感じで2つ差してあげたら、次に、次にこのパーツ、このパーツインパネベースっていうパーツを、ダッシュボードの下側のパーツの、ここに接着、この辺は全部接着ですね、指定が。この辺とかね、もう取り付けてしまうと後から触れないというか、触ろうと思うと全部バラさないといけない箇所になってくるんで、なるべくねしっかりと接着しておきましょう。こんな感じで次に、このパーツ、このパーツインパネベースの右側の切り込みに、あ、ボンネットオープナーを差し込むと、こうかな。胴向きだ、こう向き、こう向きだな。ボンネットオープナーね、あのボンネッ
ドア開けるためのあのガチャンって引くやつね、引くやつがここにつくのでここに接着、まあ、外から見るとこういう形になるように、ここにステアリングがつくんですけど、ここにこういう形でもうガチャンって引くのがつくっていう形でくっつけます。でこうしてあげたら、次にまたこっちを出してきて、ここのメーターフードのところに、メーターをセットしてあげる。いいね、ちょうどぴったりはまるようになってるので、ここにセットしてあげたら、上から、ダッシュボードの下側のパーツを取り付け、こういう形でセットしてあげます。でこういう形でセットしてあげると、さっきのね、このメーターの下のメーターの下のこの切り欠き、この出っ張ってるやつが、固定されるようになります。はい、こういう状態、こういう風にしてあげたら、この上に、この丸いパーツをここにセットしてあげて、でここはちょっと緩くて不安なので接着剤をつけておきます。この丸いドーナツ状のパーツで、上下のダッシュボードの固定をしてるんでね、ちょっと心もとないからここは接着しておきましょう。こういう形で最後に、ここですね、ここの穴に、スイッチパネル、スイッチのボタンをもう一個つけてあげる。これで、ダッシュボードの組み立てが完成しました。こんな感じで、このネジ D、 ネジ D は、後の号で使うので保管しておくっていうことなんで、なんか適当な袋に入れて置いとこうと思います。はい、それでは63号やっていきましょう。63号はステアリングホイールを組み立てるということで、まあステアリングホイールと、ステアリングから周りのパーツが入ってるので、こちらの作業をやっていこうと思います。はい、というわけで説明書の順番通りにやっていくんですけど、まずはこのパーツ、ステアリングコラムカバー下に、このウインカーレバーを取り付けて、取り付けてあげて、これを上から挟み込みます。ギュッと挟み込む形で取り付ける。でこうしたら、上下を接着。ここはね ABS パーツなので、ABS が接着できるプラパーツ、プラ用接着剤を使って接着していきます。こんな感じで接着してあげて、で次ここに、キーシリンダーですね、キーシリンダーを取り付けてあげます。このメッキのキーシリンダーですね、これを取り付けてあげるので、危ない、取り付けてあげるんですけど、これがねメッキパーツになってるので、これはプラ用の接着剤ではつかないので、まあ、瞬間接着剤か、まあ、こういうゴム系の接着剤を使うといいと思います。デコプリンスですね、だからここにセット、こういう形、こういう形になります。はい、そしたら、ここまで組んだパーツを前回のこのダッシュボードに取り付け、で取り付ける場所はここですね、ここにセットしてあげて、でここのネジ穴の位置を合わせてネジで固定していきます。
はい、こういう感じ、こういう感じでステアリングコラムがつきます。そしたら、また次のページに行くんですが、なんかパカパカ外れるな。これ上下もこれ接着してた方がいいな。これダッシュボードもね、これ上下が上半分と下半分がねこれで止まってるだけなんで、端っこがねちょっと浮いてきちゃうんで、もうこの辺もね接着しといた方がいいかもしれないですね。うん、で次に、これをシャーシに取り付けていきます。よいしょ、場所を分けて、よいしょ、はい、シャーシに取り付けていくんですけど、このステアリングコラムのここの穴にこのシャフトが通るように気をつけながら、これちょっと邪魔だな、通るように気をつけながらこれをここにセットしていきます。こういう形、このセンタークラスターの上のこの突起がこのダッシュボードの下の穴に刺さるようになるのと、あとここ2箇所ね、ここ2箇所ネジに穴の位置を合わせてあげて、セットしてあげます。でここからステアリングシャフトがちょっと出るようにしてあげたら、前回のやつについてたこの D のビスを使ってこのダッシュボードを固定してあげます。固定してあげます。あ、これ全然これでね、ダッシュボードが固定されたので、次にこのメーター用の LED を、メーターの裏側の穴に差し込む。これね、左右どっちでも区別はないそうなので、ここに差し込むと。ちょっと緩いな、大丈夫かな。よっ、こことクリアパーツなんで見にくいですけど、こことここですねに LED を差し込んであげます。よいしょ。そしたら、この状態で次にステアリングの真ん中にこのステアリングの本スイッチを差し込んでセットしてあげて、で、ステアリングをちゃんとまっすぐな状態にしてあげたら、うん、なんかちょっとハンドルが切れてるな。まあまあいいや。はい、そしたら、この中がねこれ D の字になってるので、これを、ここのステアリングシャフトの D の字と合うように向きを注意しながら差し込みます。えらゆるゆるやな、こんなもんなんか。これで差し込んであげたら、ステアリングこれを回すとハンドルを切るとステアリングが動くっていうのを確認します。こんな感じでね、こういう感じで連動して動くのを確認します。はい、
そしたらこれで、今回の作業は終了になります。これステアリング切れ角ね、あの実際の車ほどステアリングの切れ角があるわけではないので、まあまあざっくりした感じですね。であとなんか僕のやつはねスポスポ抜けるんですけど、とりあえず接着ってことは書いてないんですよね。なのでまあちょっと一旦このまま保留という形にしようと思います。はい、まあ多分接着したっても問題ないとは思うんですけどね、なんかちょっと不安なので置いておきましょう。はい、そしたら今回の作業はこれで終了になります。で、次の、64号では、ルーフトリムを組み立てるっていうことで、おそらくねシャーシ関係はこれで一段落っていう感じになって、次から、ボディの方に行くと思いますんで、来週も作業やってきますので、続きが見たいと思っていただける方は下のチャンネル登録ボタンからチャンネル登録よろしくお願いいたします。というわけで本日もご視聴いただきましてありがとうございました。